今度の10月19日は黒崎にネズミマウスがやってくるんだ。ネズミマウス。もう一回言おう。ネズミマウスね。ということで、まさかの臨時列車が運行されるということでびっくりです。まずは小倉駅を11時台に出発する列車から見ていきましょう。このような通りになってます。黒崎駅11時34分の列車が臨時列車として運行されます。一応時刻表見た感じだと多分臨時列車は全部小倉駅発かなと思われます。次は小倉駅12時台出発の便です。12時38分臨時列車です。なんかね、八幡駅が31分発で、黒崎駅が38分発になってるから、この7分は一体何なんだと思いますね。次、13時台。こちらは13時40分。こちらの便が臨時列車です。大体区間快速と福岡豊線の普通列車の間に挟まる感じですね。上りの便は次回。